フルリンパって意外と難しくないですか？こんな風に間が割れちゃったり、形が崩れちゃったりとかすると思うんですけど、今日は確実に綺麗にできるフルリンパを紹介します。どうも、皆さんこんにちは。渡辺です。渡辺です。ということで、今日は確実に失敗しないクルリンパの方法をご紹介します。ということで、やっぱクルリンパってめちゃくちゃやっぱ難しいよね。そうですね、やっぱり形が崩れやすかったりとか、うん、割れやすかったりとか、うん、緩みやすいっていう風に聞くんですけど、うん、今日は確実に綺麗にできるクルリンパの方法を紹介します。せーの、それでは一緒にやっていきましょう。まずはブラッシングしていきます。毛先から溶かしていくと髪の毛の絡まりがなくなるのでアレンジがしやすくなります。まずは髪の毛を上下に分けます。これがポイントです。上に分けた髪の毛を耳ラインに持ってきてゴムで留めます。ゴムが緩くならないように少し下に下げたら表面をボリューム化します。1センチ幅で髪の毛をつまんで引き出します。下の髪の毛を半分に分けます。2つに分けた髪の毛をゴムの上に持ってきてまとめます。ゴムで結びます。上と下で分かれている状態です。今結んだゴムを1センチぐらい下にずらします。下にずらすとここに空洞ができるのでくるりんぱしやすくなります。くるりんぱします。通したら髪の毛を左右に引っ張ってキュッと締めます。この部分からゴムが見えるので下のゴムを少し下にずらします。くるりんぱしたところをほぐします。1箇所ぐらい左右ほぐしたらこれで完成です。はい、ということでね、やっぱクルリンパを確実に失敗しない方法をちょっとやったんですけど、ポイントとしてはね、やっぱこう2つに分ける、やっぱこれがポイントやな。そうですね、それがポイントです、ね、でもこれだけでできんねや。はい、1個で大丈夫です。ね、大体の方っていうのは1回でやろうとするけど、この一手間加えるだけでだいぶ形が綺麗になったりとか、緩みにくかったりとか、あと穴が開かなかったりとかね、こういう風になってくれるので、ちょっと一手間これだけをやってみてください。今回はね、ひとみさん、まあボブヘアの感じでやってるんですけど、ロングヘアでもミディアムヘアの方でも、簡単にできる方法になってますので、よかったら参考にしてみてください。この動画がよかったらグッドボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ